く私たちはお客様方に羨ましがられることがありまして、のんきな商売でいいな、バカなことを言ってりゃいいんだ、自分の身の上話をしていればいい、なんてことを言われますが、旗で見るほど楽でもないんですね。ちゃんとやっぱり話を覚えて、皆様方に聞いていただくんですから、これは決してこのバカじゃできませんでね、と言って利口じゃなおやらないという、バカと利口の間を行く商売ですな。まあしかし考えてみるってえと、本当にこんなバカなことを言いながらその日が遅れるなんというのは、実にありがたい限りでございまして、いいなと言われると、あ、確かにそうですなと近頃ではお答えするようにしておりますが、お客様方のご機嫌を取る、これ講座へ出てきて、私が何かこう喋って、その都度お客様が大変にこの喜んでくれる、気分を良くしてくださるなんてことになるってと、大変にこのいいんですけれども、なかなかそうはいかないもんですね。お客様方はそのいろんな気持ちでもってこういうところにいらっしゃいますから、でこっちが一生懸命このなんかなんとかご機嫌を取ろうと思ってもなかなか思うようにいかない、まあいろいろとありますな。この感心させるとかね、泣かせるとかいろいろとあるんですが、まあ、一番優しいのはこの怒らせることだそうですな。これはもう簡単だそうですよ、もうすぐに人は怒る、で笑わせるのが一番難しいそうですが、なかなかその皆様方笑ってくださらないね。ましてやその近頃は、大変にこの批判的にお客様方がなっております。こうじーっとこう観察をするというような、なんかこうあれですな、お仕事をなすってらっしゃるような、そんなところもなきにしもあらずという、ですからこの大変この骨を折ります、骨を折りますけれども、いいんですからね。私たちの方はこうやってお客様方が来て、さあやってごらん、聞いてやろうじゃねえかなんてんでね、そこでやるんですから、大変にこの仕事はしやすいんですけども、同じようにお客様方のご機嫌を取るんで太鼓持ちという商売、これはそうじゃないんですね。お客様の目的がというとご婦人でありお酒でありますから、そこでもって何とかお客様に取り入ろうとするんですから、こいつは難しいですね。あんまり出過ぎるってえとうるさくてしょうがない、もういいよあいつは今度から呼ぶななんてなこと言われちまうと言って引っ込んでれば、これ商売にならない。その辺のこの程というものがまことに難しいんだそうですね。まあ、働いてるってえとお客様と一緒になって一杯やってウェーイなんてなこと言って騒いでますから、楽だいい商売だななんていうふうに思うんですけれども、なかなかそういうもんじゃない。まあ近頃は本当にそういう方が少なくなりましてね、下流会なんてところが盛んな自分にはどこ行っても必ず、この太鼓持ちの師匠方太夫衆なんというのが、いらしたもんだそうですけれどもね。この間有限亭玉助師匠に伺ったら、今太鼓持ちで飯食ってんのは日本で二人だけだよなんていうことを伺いました。寂しい限りでございますけれどもね。この太鼓持ちというこの商売ですが、お客様に逆らえないという、ただ逆らえないって言っても言いなりになってばかりいたんではこれがいけないんだそうですよ。やっぱりこの、逆らうことも必要なんだそうです。お客様が何かおっしゃる、そうですかね、なかったありませんやってなことを言って逆らうっていうと、お客様は単純ですから、ないことはねえんだよ、そうなんだよってなことを言うと、そうですかね、もう一つぐらい逆らう、そうするとお客様が余計カーッとする、バカ野郎だってこれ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 こうじゃないかってなことを言うと、はあはあってんで感心したそうするとお客様の気持ちがスーッとしてね、誠に気持ちがいいんだそう。これもやはりこの何て言うんでしょうか、ほどですな、どのぐらい逆らったらいいのか、どの辺でもってお客様をほっとさせようかなんというような、でこういうのはやはり長年の修行だそうですよね。でそれがどうも面倒くさいからってんで、中にはこのズボラな師匠がいてね、もうお客様の言いなりになってる人がいて、まるで逆らわないなんて人もいるんですな。あ、暑いな今日は、もうあった、もう今日暑いと言わなきゃ暑い日はありませんよ。でもねちょっと涼風も来るんだよ、それなんです、風がね、ひんやりとしてますんで、まだしのぎいいんですよ、この先はいいな、いったったあったこれはもうね、もう何たってこんないい先ありませんよ、ただちょいと甘いな、甘いね、これでね甘くないってえと、これよりの酒はありませんから、
あの三個ってやつがあるだろ、俺あいつ嫌いなんだ。私も嫌い。世の中であんなに嫌なやつありませんな。うん、だけど可愛いところもあるんだ。そうなんです、可愛いなと思うこともありますよ。どっか行くか、どっか行きましょうよ、めんどくせえからよ、そうか、そうしましょうって何時に行ったらいいの。まあこんなようなことばかりで、世の中通っているというわけじゃないんでしょうね。やっぱりいろいろとご苦労があるんですが、まあ、柳橋で誰それ、ね、新橋で誰、向こう島で誰、なんというふうに言われるようになるってところは大したもんだそうですが、昔は、こういう働き場所が決まってなくて、そしてこの今日は浅草、明日は上野、なんというような具合にね、あっちこっちとこの、表をこう歩いててお客様を取り巻くなんというような太鼓持ちがいたんだそうですね。派手な鳴りをいたしましてね、柄のこの色のすごいやつを着て、紋付きの羽織ったってこれも色もんですな。はあ、こうセンスかなんかパチパチやりながらでこう表を歩いててね、人と目があったりするってと、よっあたどうすごい、てめえのはよっぽどすごいんですよ。天丼一つから取り巻こうなんというようなごく恐ろしいのがいたそうですね。でこういう人たちはお客様をこの魚に例えてありましてね、お客様のお宅行って引っ張り出して取り巻くのをこれを荒釣りというそうですね。往来中でもってお客様を取り巻くのをこれをおか釣りというそうですがね、お客様に逃げられたりするってちくしょう釣り落としたよなんてひどいことを言ってますけども、どう暑いね、なんだいこの暑さてえな、あー届いた、あーもう腹が減ってきたよ。そりゃそうだよ、朝からずっと歩き詰めなんだからね。どうしてこう不景気かね。穴釣りに行きゃみんな留守だ留守だってんだよ。大風邪に切り替えたって魚がいませんよ。バカに海荒れてるよ、大変なしけだよこら。以前もこうやって歩いてるってとね、一人や二人なんとかなったもんだよ。どうにもなんねんだ近頃は。魚がいないわけじゃないんだよ、魚が用心深くなっちゃったね。こっちはさっとそば寄ってくってとちゃちゃっと鯛をかわすんだからね。どうにもしょうがないよ。本当に腹減っちゃった、弱ったね、どう。なんか飯を食わなきゃしょうがないよ。でもな、太鼓持ちは手先で飯を食うてえな法にないからな。誰か飯ぐらいなんとかしたいね、誰かを取り巻いてね。もうどうもダメだなこの商売も、近頃はどう。おや、出てきました。すごい魚が出てきたよ、鯛だねありゃ。いいなりをしてるじゃないか。安くないよあの丈夫は。帯だっていい帯だね、金鎖が見えるよ、先に金時計がなんかついてるんだよね。パナマの帽子なんぞをかぶって、脇にカバンなんぞを抱えて、兜町かなんかの大将だね。あちらを一つありがてえだろ。どうちいとよははは、ねえちいと大将、あら車に乗っちゃった。魚もいいのになるってえと車に乗るんだよ。しょうがないねど。弱っちゃったなど。ね、向こうから来るね、浴衣がけのあの大将ニコニコ笑いながらこっちに向かってくる。私のことだな。ありがたいねど、向こうからこの近づいてくるなんてな。いやどっかで会ったことあるんだよあちらというものは。どこだっけな。見た顔です、あれは。思い出せないな、思い出せねって言うと仕事はしにくいんだよ。どれだっけな。すっかり脳が傷んじゃったよ、弱ったらどう、ほら。弱ったら、だめだ、もう間に合わない。おお、大将、しばらくの明日、無事で師匠、元気かい。もう、あなたの前にさ、バカな元気ではある。どうも、ある説は、すいませんの明日、ありがとうございました。また、あの時の騒ぎたいな、ありませんでした。もう、芸者衆があるだけこう、うわーっと来てね、どんちゃん騒いだ。あんなな、初めてでございますよ。こういう商売をしていて、バカに飲みました。もうなんだかわけはわからない。どうやって帰ったか、ちょ、覚えてないんですよ。お礼も何も申し上げませんで、どうも、大変失礼をいたしました。あの説は、バカにごちそうになりました。ありがとうございました。お前さんとどこで飲んだい。どこってほら、あそこですよ、ほらね、ほら向こう島、向こう島でお前さんと向こう島でなんか飲まないよ。そうですか、おかしいな。そう、柳橋、違う、おかしいね。新橋かな。おいおいおい、何言ってんだ一緒。
そんなこと言って俺のことを忘れちゃったんじゃねえのか。いやばばばバカなこと言っちゃいけません。誰が忘れますか。あなたでしょ。分かってますよ。あのね、私ね、ひょっと向こうの方から、あのおいでになってお見かけした時に、おや、ことによるとあなたじゃないかなと思ったの。じーっと見せたの。やっぱりあなたなんで、分かった、あなただよ。ねえ、お世話になった方は忘れるようなそんな太鼓持ちじゃありませんよ。ちゃんと覚えてますよ。こんなところでいきなりねばったり出くわすからね、だから驚いちまうんですよ。太陽何のですか。まだ千のお宅でございますか。俺のところ知ってんのか。知ってますよ。どこだ。いや、どこってほらねえ、あのこれずっとこう言ってほらねえ、分かったっすよ。これ路地こう回ったりなんかしてこう屋根のある当たり前だよ。やんのねうちってらね、本当に人、本当は人になかったらいいの。疑っちゃいけません。万事あなたのことは私は分かってるんだ。嬉しいんだよ、こうやって会えたのが。ねえ、このままお別れするっていうのはこれは大変に寂しいことなんですよ。ねえ、どうですか。どっかでもってささやかなる宴などを催したいという了見ですから、ねえ、どっかへ音も願いませんから。おいおい、何を見てなんかいいね。俺は浴衣がけだよ。ねえ、これから湯に行こうてんだよ。しょうがねえじゃねえか、ついてきたって。お湯、結構だ。お湯、音もいたしますよ。で一緒に入ってね、あなたのお背中やなんかこう私は流したりしますよ。そうはねえね、食らいついたら離れねえ、まるでダインだねえの。分かった分かった。な、子供ってお前をね振り切って別れたりするってえと、後でお前たち残ったね、何を言われるか分からねえや。よし、あんな俺は湯から出てちょいと用足しに行かなくちゃいけねえんだ。おめえとそう長いことは付き合えないんだよ。ね、ただどうだい、一つ飯でも食って今日のところは清く別れようじゃねえか。結構だね。結構だ。待て、何を食べさせていただきますか。そうだな、どうだい、おい、うなぎなんざ。いいよ、結構でござんすな。うなととのろ。ねえ、こういうね、暑い時には一番いいんですよ。じゃあ一つね、車でも止めて、おい、ダメだダメだ。遠いところは行けませんよ。地下までないってと。この先にね、俺の知ってるうなぎ屋があるんだよ。そこで、いいだ。どうだい、いいだろなんて、あたあちにそんなこと聞いちゃいけません。私はね、大将が連れてってくるところだったら、どこでも音もするんですか。じゃあ一つ、参りましょう。そうかい。じゃあこっちだよ。しばらくぶりだったな。本当ですよね。ちょくちょくまた一つ会ってくださいよ。取り組めたよ。師匠、いい下駄入ってるのはさすがだな。また嫌だ、やった、そういうこと言っちゃ嫌ですよ。私が言うようなことをね、大将が言っちゃ嫌ね。恐れ入りますの、お目に留まりました。嬉しいな。いや、あのね、私たちはね、お客様のお供でもっていろいろとお茶屋さんなんか行ったりしましょうね。で、あのこう上がったりするって言うとね、下足番がそれをひょいと見て、なんだいね、芸人のくせに、せこい下駄履いてろなんてのことをね、よく言うんですよね。これ言われるのは尺に触るもんですから、他を切り詰めてもこちらの方へ回すと、こういったようなわけなんね。恥ずかしいな、んなかって言われちゃう。あんまりじっと見ないつらい。大将だっていい草履履いてるじゃありませんか。いや、よくないん。もうしょうがねえんで、この履き苦しい。女なんてのはね、もう本当に困ったもんだよ。売っちゃっちまいなよ。みっともねえぞ、そんなもん玄関に置いといちゃって。こう言うんだけれども、なんだもったいないもったいないってんでね、取っとくんだよ。今もスッと出てきたらな、そう、この草履は置いてあんのよ。しょうがねえからこいつ履いてね、まあ家に行くんだからいいやと思って出てきちゃったんだよ。あ、そうだ、師匠。うち、是が非でも来ておくれ。ね、またうちのかみさんがね、芸人が好きだしね、役者衆やなんか大勢来るだろ。あっちが いろいろとあっち引っ張ってったり、こっち引っ張ってったりしてね、なんか飯食わしたりするもんだから、これはお礼でございます、なんてんでね、浴衣をこしらえると持ってきたりね、こないだこういうものを見つけました、なんてんで、呉服屋から買ってきたものを持ってきたり、履物だってそうだ。下駄だ、草履だってんで、いろいろあるんだよ。ところが、近頃ね、俺がずっと服になっちゃったろ。いや、洋服になったもんだから、きねえでずっとうちに置いてあるんだよ。無駄でもったいないからね。やるから取りにおいでよ。もう全部変わりますね。お宅はだから千のうちだよ。こう何度はずっとこういったところ。分かってますよ。じゃあ一つよろしくお願いしますよ。本当だよ。師匠、このうちなんだ。あら、はあ、このうちどうだい、聞いて汚ねえだろ。汚いったったらた味わいたいものがありますよ。ねえ、よく煮しめたというね、なんかしょっぱそうなうちですな。このうちが少しこう考えてるところがいいよね。嬉しいな。あ、
この看板がよかったです。ね、長いこと雨風にさらされちゃってね、うなぎ亭字はよく読めない、ね。知らない人はこの前をスーッと通ってっちゃうね。おなじみさんしか来ないっていうやつ。こういうところがね、本寸法のうなぎを食わせるっていうやつで、結構ですな。そうかい？うん。じゃあ、入ろうちゃいね。およう！はい、いらっしゃいまし。どうぞお2階へ。あ、さ、逃げやがんな。え、逃げ。いえ、大将、あ、どうぞ。いい、いいんだよ。俺はついと魚見てっからな。先に逃げやがって待ってない。あ、そうですか。じゃあ、ね、陣地を、しつらえておきますんで、すぐに、来てくださいましょう。お姉さん、どこなんだい？どうぞ、お上がりになればわかります。とっつきの座敷でございますから。あ、そう？え、うん。なんだよ。白状だね。あ、何してくれりゃいいじゃねえかな。あ、とっつきってとここかい？汚ねえ座敷だね。お姉さん、ここですか？あーそう、わかりました。やっぱりここなんだね。奥に人もあるじゃん。向こうのは綺麗そうだよ。こっちだよ、こっちだよ。何言ってんだよ、大将と来てんのに。そんおばあさんが赤ん坊と昼寝してたよ。てめえたちでいい座敷使うことはねえじゃん。やっぱりこっちかよ。ひどいね、ここは。座布団を隅にうずたかく積み上がってな、あんた。大変だ、畳がもう。ああ、壁は落ちちゃった。これはいけないね。窓の外におしめが見えるよ。取り込みありじゃねえかな、本当に。どう、なんだいこの床の間の掛け字。あ、どうぞ。お待ちしておりました。どうぞ大将。おじゃ、おい、なんだよ、そっちに座ったら。そっちに座ったら。いやだだだ、じゃあ渡っちゃいけません。私が床の間しょっとごらんない。気持ち悪くて風邪ひいちゃいますよ。まあまあ収まる方が収まるところ。まあどうぞどうぞ。まあどうぞ。どうだい。おつなうちだろ。もうおつったって、もう、もうそこら中おつで固まってますな。驚きました。親父がね、わざとこうしてるんだでしょうな。わざとでなきゃこうはいきませんよ。おー、売っちゃっといたってなかなかこうは汚れるもんじゃありません。どうね、わざとでしょうな。その代わりね、うなぎ屋本寸法よくあるんですよ。そういうね、親父というのはひねり屋ってやつですな。うちはなんですよ、うちを食べさせるんじゃないんですから、うなぎを食べさせるんですよ、なんて。ね、そういう親父でしょ。分かってます。嬉しいな、そういう人。本当の職人ってやつだね。よくね、これね、あべこえというか逆といううちがあるんです。やけにうちが綺麗でね、立派なんですよ。うなぎがうまかろうなと思って食べてみるって、このうなぎがバカにまずいうちがあるね。こういううちはうなぎ屋なのかな、それともうち屋なのかなと思ったりして。もううちなんてどうだって構わないんですよ。いいですね、うなぎが出てくるのが楽しみでござんすよ。まあこっち来るようなことだったら言ってやんねえ。一人で構わねえんだからさ、親父は喜ぶよ。本当さ、で漢字は俺につけときゃいいんだから。あ、そうですか。嬉しいつだと、よろしくお願いしますよ。どうもいらっしゃいまし。はい、どうも、おや、こんにちは。よろしくお願いしますよ。一発点ねえ。どう、今ね、大将からお許しが出ましてね、一人で来てもいいぞということなんでね、これからまた来ますからね、よく覚えておいてくれよね。その時になって失礼ですが、どちら様でしたっけ。いや、なんか言ってと。お前さんひどいよ、もうひっかきやっちゃう。いいんだ。ちょっとお調子こっち行かして、他置いていいから。それこっちがいいんだね。だこれは私の用なんだからね。人の用を取っちゃいけません。はい、お忙しいんでしょ。いや別にね、追っ払うわけじゃないの。下の方が忙しいでしょうから、どうぞ下がってたね。まあ、万事大将は任して、私に任しておきなさい。どうもありがとう。大将、まあ行きましょう。それは分かった分かったね。これから御用でしょ。ね、飲んでっちゃまずい。それは分かった。だからね、おちょこに一杯はね、一つ、受けてください。そんなこと言わないだっていいじゃありませんかね。あ、そうですか。どうも恐れ入ります。大将直々にね、お酌なんぞをしていただいて申し訳ないですが、じゃあいただきましょう。で一つお読みさせていただいて。恐れ入りました。よくあのうちはね、魚はいいけれどもね、おまんまがまずいとかね。魚もおまんまもいいけれども、どうもなんかね、その酒が甘くていけねえとか、いろんなことをね、よく言います。また、すっかり揃ってるうちってのは少ないんですがね、嬉しいですな。のっけの酒からいいってな。これはいい兆しです。嬉しい。こういう酒大好きですな。ああ、そうか。どんどんやってくれ。もう今度は定着でやってくれ。俺はもういいよ。高校やってみな、高校。あ、お高校。あ、どう。わかりました。お高校ね。あちはまたね、このね、お高校というものがなくちゃ困る。そうなのね。何がなくともこのお高校だけは欲しいという方なのね。
結構でございますね。あのね、うなぎ屋のお孝子というものは大変な役割をしてます。ええー、もうね、うなぎというものはあつらいってからね、出てくるまで大層時間がかかる。その間この孝子でつながすよってんね。ですからね、この、孝子を食べてね、孝子の味でもってそのうちのね、うなぎの味が分かるっていうぐらいの、よく喋るね、おい。もしかして静かにしないの、恐れ入りますな。あちらどうもね、おしゃべりなもんですからね。いえ、もう私自分で、今度やりますからね。どう嬉しいですな、こういうところは。本当にちょくちょく来てよろしいですか。どうもありがとう、どんじすんどん。何おうなぎ何もう焼けてきたの。うっせぇ。他のお客じゃないのかい。このあ、そう。またバカに早いの。大将、もううなぎが来ましたよ。いけないかい。いや、いけないことはありません。いけなかない、早い方がいいんですよ。早くてもうまいに越したことある。早うまいっていうのが一番いいんで。驚きましたな。なるほど、良さそうですな。いいぞ。やってみねえ。あ、そうですか。恐れ入りますけど。じゃあ一つ。これはね、またね、うなぎというものはね、あっちは大好きで、世の中でね、何が言ったって、こんなうなぎぐらいいいものはないんですよ。大好きですから。ね。味がいいだけじゃないんですからね。大変にこう、体にいいんですから。夏場なんざこれを食べときゃね、どうってことはないんです。もう毎日となるとちょいとね、こうなりますけれどもね、3日に一遍は食べたいなと、食べることができたら、そういつも思ってるんで、じゃあ一つまた私はおどくみを。このね、うなぎというものはね、口入れるでしょ、舌の上に乗せるってやるとトロッとくる、これが新章だね、どう、どうだい？大層腰の強いうなぎですな。もっとどんどんおやりよ。ちょいと俺すまねえが浜狩り行ってくるから、じゃあ私がお供と。やめてくれよ。俺そういうの嫌いなんだよ。友達付き合いで行こうじゃねえか。やだよ、あんまりこっちを崇め立てまつったりなんかしちゃ。俺そういうの嫌いなんで、うるせえの嫌いだからね。そうするともう今日限りということになるよ。意外ほっといてくれね。子供じゃねえんだから、はばかりぐらい一人で行かれるんだよね。そこで飲んでたらいいじゃねえか。そうですか、どうも。わかりました。じゃあ私ここでもって、お待ち申しております。なる方家、お早いお帰りを。どうも、いってらっしゃいし。どうも。いい客だね。年は若いが苦労人だよ。ねえ。ああいう人ってのはなかなかいないもんですよ。大概ね、ちょいとね、なんですよ。どっかへ私なんかを連れてくとね、みんなね、えばるんだ。ねえ。人のことを買い切ったよ。奴隷のごとくに扱う。ねえ。いっぱい、これってなことは、商売ですから、ってなことは言いますけどもね。あのお客様みたいな方は少ないね。いいお客様だ。ね。師匠がそう言ってたよ。人間諦めちゃいけないぞ。犬も歩けば棒に当たるな。ね。本当そう。ね。ああいう方がいるんだ、世の中には。嬉しいね。どこで会った方かな。どっかで会ってる。なんか見たことあるようなね。そんな気がするんだ、あちらてえものは。千のお宅ついちゃったらまずかったかな。まあいいよ、これ帰りにね、送ってきゃいいんだから。ね、送りいたしましょう。なんてんで、お供してきゃ、ちゃんとうちはわかる。奥方に会うってやつね、また違うね。おや、こちらが大将の奥方？嘘だよ。大将の奥方が、こんな綺麗なわけはないってなことを言ってと、喜ぶよ。ね、女は仕事しやすいんだよ。ね。歯の浮くようなことでも喜んでくれるからな。ちょくちょく浮からなしちゃいけない。せっかく見つけた旦那だが、今時ね、なかなかこうはいかないんですよ。ああいう人と知り合いになれるということだけで大変なんだからね。ちょくちょく浮かおう。手土産なんて持って。奥様、こんなもの、なんてのは、まあ、すいませんね。大変でしたでしょ。どうぞ、なんて、どうもすいません、なんて、こんな格好したり。これが楽しみだな。
大掃除の時なんか働くよ、こうなるとね、ああ修行が違うんだからね、ああまあきれいに掃除したよ、はばかりの掃除なんぞ見せたら驚くだろうな、こっちは朝顔についてる黄色いのやなんかだってきれいに真っ白にしちゃうんだからね、うん、もうなんて人かしら、あの人すごい人ね、なんてんでね、ひいきにしてやってちょうだいよ、うん、妹が一人でいるのね一緒にしてやったらどうなんてね、やっただけじゃ一緒にしてやかわいそうよ、ね、うちの一軒も持たしてやったらどうなんて言うかどうかわかんないけどなあ楽しみだな遅いね、これでよくしくじるんだよ、ね、客はわがままだからね、来なくていいよって言っといてね、こっちが行かないって言うと、なんだよ来るがいいじゃねえか、本当にバカに正直めえなんてんでね、つまんないことでしくじるんだね、お迎えに行きましょうね、お迎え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 、こうかなお姉さん、2階のおしもはここですか、あそうですか、どう大将どうしました、大将お長いですな、心配なもんでございますから家来がお迎えに上がりました、ねえちょいと大将なんか言ってないあなた、黙ってないで、わざわざこうして声をかけてるん笑ってんいるんだろここに、いません、嘘だよんなこと言っていないわけやで、ほぼこりにぶって入ったんだからね、二人で慣れ合ってんで大将とはね、私をあの担いでんだろ、大将の中からこうやってうわっと開けて脅かそってんだろそうはいかないの、私の方が脅かすから冗談言っちゃいけません、ほら中から鍵開けてるよ、脅かしちゃうから、それうわっちょっと私と一緒に来たあの大将、お芝居入ったんですが、どうしました、本当にいない、帰った、帰っちゃったの、あそう、また偉い粋な人だね、俺がいたんじゃあいつが飲みに行くから食いに行くからってんでね、勘定払ってツーッと帰る、江戸っ子だなあちょっとお姉さんこっち上がってきてくれ、顔貸してくださいな、何、いえまだ私は帰らないんですけどもね、あのね、お調子をあと2本ばかり飲みたいな、でご飯はね、あの熱い声をかけるから、それから持ってきてちょうだいね、それとね、肝心な用はね、今帰ってった大将がね、2階のあいつに渡してやってくれってんでね、お帳場にねこう紙をね、こう紙をこんなことしたよ、こんなことしたようなものをこう預けてあるんだよ、ね、それを持ってきてもらえ、何やってん、お帳場行って言えばわかるよ、2階のやつに渡すこの紙をこういうふうにしたって、そういえばわかる紙ね、頼みますよね、うちは分からなくなっちゃったけどもな、何はいいんやね、このうちで聞いたって分かるんだから、おなじみさんなんだからね、あご苦労さん、ありました紙が、あった、あるよ、 なきゃおかしいんだよ、あったらこっち出してください、お願いします、すいません、どうどう、何これ、これ感情湧きじゃない、そうじゃないんだ、私の言ってんのはね、わかんないかな、ほらこうやって髪をこうやってキュッとひねってこうひねってさ、お前さんだってもらうことあるだろよく、はいってなこと、こうでないかもしれない、こうやって畳んでこういうふうにちゃんときちっと折るのもあるんだよ、中にね、その豆な方になるってとね、ちゃんと袋をね、あのお持ちになっててね、中に入れてふってこういったようなものこういうのもある、そんなものは何も預かってません、あそうこれだけかい、ご祝儀なしとね、まあいいがね、腹からあんまり欲張っちゃいけませんよ、今日これゴチになっただけで十分だね、結構じゃん、いえ何でもない何でもない、いいんだよ、あの お酒もう持ってきたの、あそう、ありがとうありがとう、じゃあこれね、そっちあのしまっといて、これ私のに関わりないんだから、第一これも勘定済んでんでしょ、まだです、まだ、ああじゃああの月末になるとまとめて取りに行くんだね、そんなことしません、あの方は何でしょう、こちらの大事なお客様、おなじみさんでしょ、初めてお見えになりました君ね、ドキンとするようなこと言っちゃやだよ、今顔が冷たくなったよ、
嘘だよ、何言ってんだ、そんなことあるわけがないよ、そんなことはあっていいもんか、本当に。それは違うよ、それはね、君はね、昨日今日来たからそんなこと言ってんだよ、古い姉さんに聞いてごらんなさい、あの人はなんて人よってんで、お前さんしくじりますよ、このうち来てもう13年になります、13年いる間にあの人今日初めて来たので、帰ってったの、感情を払わないで、やられた、ちくしょう、どうも様子がおかしいと思ったんだ、目つきのよくねえやつだった。お前さんね、あの13年奉公していた初めて来た客が帰っていくときになぜ感情の催促をしないんだい。したんでございますけれども、俺はお友達この通り浴衣を着ている、2階にいるあの羽織を着ているあの旦那からいただくようにということでございまして、それは私はね、晩やもえずこれ商売上しょうがないから来てんだよ、これ旦那じゃないの、口の利きを物腰でもって、どっちがお供どっちが旦那かっていうことがどうして分かんないんだよ、うなぎ屋の2階に13年もいやがって、無駄にいたんだね本当に、気が利かねったってあるらしねえや、もうこれからもあることだよ、気をつけねえ本当に、しょうがないけどさ、じゃあこれ手線でやってんじゃねえか、何もへいこらへいこらすることはねえやな、本当に、気にはしちゃいねえけどさね、本当にだんだん気をつけなくちゃ、ぼんやりしてんだからね、まあ気にしてるっていうわけじゃないけどもさね、ほんと、ちょっとどっかへとくれ、何ぼんやりしてんだよ、尺ぐらいしたらどうだよ、さっきは断ったけどそれは違うんだよ、今も暑い一人なんだから、お尺ぐらいしたらいいじゃないか、ほんとに気が利かねえんだからね、ほんとぬるいね、お金したのこれ、ただ湯の中に突っ込んでスッと持ってきたんだろう、とんなんかこのなんか投げやりなのね、お前さんのうちはやることもっとね、その心を込めてね、お棺をするったってこれね、ただお湯の中につけてくればいいってもんじゃないんだよ、このぐらいかしらこのぐらいかしらって、そのためにお棺板っていうのはあるぐらいなんだから、本当にこれでお棺しない方がよっぽどいいんだよ、まぬけだね本当に、おかんうんぬんの前に酒がひどすぎるんだよこれね、言いたかはないけれどもさ、でも言ったっていいだろ、こっちは勘定払うんだから心配しなはんな、客だよ、少しぐらいなんか言わせてくれよ、この店のためになるんだからね、薄すぎんだよこれね、さっぱりとしすぎる、さっぱりこれね、甘くってさっぱりしてるの、甘ざっぱりってやつ、こういう酒は嫌だよ、第一このね、あの板がねえけれども、このとっくりね、これが良くないんだよ、なんだいこのとっくりのこのね、縁はかけちゃってる、これはまあ許してやろうね、まあ許してやろう、これ柄が良くない、この柄が、これ無地にするとかね、山水とかそういうもんにしなさい、うなぎ屋で使うんだから、なんだいこれ狐が3匹でじゃんけんしてんだなんかね、のバカされそうな、騙されそうなね、これ本当に酒かいなと思うじゃん、そうなんじゃねえやん、とっくりはね、とっくりはまだしも、チョコをちょっと言いたいな、私はチョコな、なんだいこれ二人なんだから揃えたらいいじゃねえか、どうしてこれ違うのね、それ大勢何十人と上がって一人ぐらい間に合わなくなって、これで間に合わせんって違ったっていいんだよ、それはしょうがないよ、二人なんだから揃えたらいいじゃねえ、ね、また違うのもおつなもんだ、こっちは二人で向こうが今言ってんの、これいいんだよ、なんで向こうのあれや、三河屋としてあんだよ、中に酒屋の配りもんだろ、そんなものを客に出すんじゃないよ、本当に向こうはまだまだ我慢ができる、我慢のならないのが私の使っているこのチョコだよ、なんだいこれ、日の丸と連帯機はぶっちがいになって肩のところに敷く出生としてある、これを配って戦地に赴いた兵隊さんが今どんな苦労をしているかと思う、飲めますかそんなチョコで酒が、本当に
あのね、何でもいいんだ、私がなんかグズグズ言ったって、肝心のうなぎがうまちゃ俺は許すよ。許せねえんだよ、どうしたって。さっきは客の前だと思うからこそ、こっちはね、下の上に乗せたらトロッと、下の上に乗せて3年乗せと、乗せとってって、これはトロッときません。これは噛むってえとこう弾むんだ、こう弾むの。どこで取ったんだいこのうなぎや、天井裏かなんかで捕まえたんじゃねえか。本当によくこんなものを平気でもって出すもんだね。本当に。ああ、もう、それからね、これあのね、親父に言っときね、こう畳ね、これ少しあの、とっかえた方がいい、とっかえた方が。着物にね、このね、あの、くずがついちゃちょうがねえんだよ。ね、いいから、カメラって落ちちゃってんだろ。ね、縫い直すのは大変だなと思ったら、あそこのところになんかこう紙を貼るとか、なんか考えなさいよ。むき出しなんだ。ね、それはダメなんだよ。それからね、これはお前さんに言うんだよ。よく覚えときな、教えてやんだから、いいかい？ね、嫌な顔しないでよく聞きなさいよ。客を2階にね、ただ黙って一人で上げるんじゃないよ。お前さんが先に立って案内をするんだ。ね、トントントンとこちらでございますって、座布団をちゃんと並べて、その前に客にわからないようにおしめを取り込みなさい。そして、てめえたちでもっていい座敷使うことはねえだろ。ばあさんにあれ寝てたの孫だろ、本当に。そんなことしちゃダメだよ、と。なあ、うん。それから、これは親父に言っとけ、この、床の間の掛け字。なんでこんなものを掛けるんだい？こういうところにはね、女の子と二人っきりで来てね、一杯やって、で、こう、くどいたりなんかしようなんてようなところだよ。ねえ、やったり取ったりするところだ。色っぽいところじゃねえか。雪月からとか山水だとか、なんかそういうもんにしなさい。なんだいこれ、二宮金次郎が滝にしょって本よ。そんなところで女の子になんか言えるかい、バカバカしい。もう物が分かってなさすぎるんだよ、本当に。ねえ、もうだ、もういいよ、だから俺蹴るからね。勘定をするよ、勘定。ねえ、いくらだい、見んのも嫌だから言っておくれっての。ねえ、うん、8円75銭。そういうね、物の分からないことを言っちゃやだな。頼む、頼むよ、そんなこと言わねえでくれ。どうしてそう、あの、いいかい、こんなね、ひどいうなぎが2人前ですよ。お調子当たったこれっぱかったよ。ね、それでもって、そんな感情になぜなるんだい。高すぎんだよ、高いよ、そら。あの、お供さんが5人前お宮をお持ちになりました。土産持ってった？やりやがったね、あいつは。いい腕したら。もういっぺん相手やな。あって、いろいろと教わんなくちゃいけねえ。土産持ってったの。驚いた。大丈夫だよ、ありますよ、心配するね。ねえ、この間ね、ちょっとね、いい朝の着物があったんだ、買おうと思ったんだけど、買わないでいいことしたよ。古着屋にぶるさがってた。ねえ、これ10円あるんだよ。いざてえ時のために。これね、丸まってるけど本物の10円だよ。よく見ておくれ。ほらほら、よく見なさい、見ろ、本当に。分かったか。うん、ほら、あ、じゃあ払うよ。次になります。当たり前だよ、誰が主義なんてやるもんか。早く持ってこい。そうなんじゃねえやん。もう言っちゃうね。うん。用事を送れ、用事を。うん。はい。ここに乗せりゃいいんだよ。うん。縁起商売なんだよ。そっちをつまんで渡したの、こっちをつまんで取れるかい。黙って乗せりゃいいんだ、と。ああ、もう。先の尖った用事はないのかよ。バカ野郎。とに。警備、俺はもう。ありがとうございました、またどうぞ。誰が来るかこんなところへ。もう二度と来ねえぞ、死んだら化けて出てやら、本当に。ああ、もう、おい、下足番、何してんだぼんやりしやって。俺の履物が出てないよ、履物が。履物ありませんよ。しないんや、俺も怒るよ、本当に。なぜないんだ、ないわけはないじゃないか。俺は幽霊じゃないんで、このうち歩いてきたんだ。ねえ、ちゃんと、履物履いてたよ。芸人だ、はばかりながら。糸政のいい飲めんのこまげたがったら、あれどうしたい。ああ、あれお供さんが履いて帰りましたよ。履いて帰った、えらいやつだね、本当に。でしょうがね、あいつら入ってきた、汚れ草履を出しな。ああ、あれ新聞紙くるんでお持ち帰りになりました。お運びでありがたく御礼申し上げます。時代がどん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 進んでまいりますってと、昔あったことやなんかがなくなって、
昔考えられないようなことが今あるというようなね、こういうことになってくる。これが大変にこの面白いものです、まあ、いろんな品物もなくなっちゃう、生き物もいなくなる、なんというような具合ですね。ですから今それこそ生き物と申しますと、虫なんかでもそうです。のみなんていうのはあまり見かけませんですね。のみ見つけたら1万円あるよなんて言ったって、なかなかこれのみ見つかんない。で、私が子供の時分、終戦すぐ直後、その時分は随分いました。もう本当にね、のみなんというのはどうしてこんなにいるんだろう、不思議に思わないぐらいにいる、いるのが当たり前と思うぐらい。それからシラミですね、これも随分います。着ているもんの縫い目のところへなんかこうちょっと広げるとシラミがたーっといるんです。これは別に私だけが汚かったわけじゃない日本中がそうだったんです。で、DDT なんという、今言うと DDT なんという、それを頭からパーッと引っ掛けられたりなんかして、大変な騒ぎしました。ああいうものいなくなっちゃったんですね。それこそ今街中でもって蛇なんてのは見ることはない、だから蛇まるで見たことないなんていう子供やなんか出てくる。昔いわゆる本当の地べたが出てましたから、方々にまだ蛇なんていたんですね。私未だに覚えてるんですけども、戦争中だったんでしょう、おまわりさんがまだサーベルを下げている、あいついくつになるのって考える方がいらっしゃるかもしれませんそんなでもないんですよ、そんなでもないんです、そんなでもないんですけれども、戦争を経験している子供はみんな知ってます。サーベル下げてるんですから。おまわりさんが一番世の中で怖いという時代、おふくろなんかに言われましたよ、悪いことするとおまわりさんにつかるよなんて言われると、もうどんなに怖かったか。その代わりもうおまわりさんもみんな強そうだったし、ヒゲなんて生やしてね、でみんなもおまわりさんを頼りにしている。今は違います、随分おまわりさん頼りにしない、気の毒だなと思うぐらいに一般市民がバカにします。なんで俺たちの税金で食やがってなんて、よくああいうひどいことを言うなと思うことがありますけれども、別にあちらの味方になるわけでもないんですけれども、まあ、とにかくそういうようなおまわりさんがいて、こうサーベルをこう下げてましてね、でどっかのうちの庭先にその蛇が出たんですね。でそれをこのみんなわっと騒いでた時にたまたま通りかかったんでしょうね。私はなんかその前後のことはよく覚えてないんですけれども、人だかりがしてるんで見たらば、その蛇をこのサーベルでもってこう、切ったんでしょうか、絡めたんでしょうか。で焚き火をしましてね、でその中にくべて焼いちゃってるんですよ。だからその時に帰ってきたら、おふくろがおまわりさんは今にろくなことはないよなんてなこと言ってました。その後のことは聞いてませんけれども、もう今そんなもの見られませんですね。あそこのとこへ行くってと白雲になるぞなんてなこと言った。今白雲ってのは何ですかっていう方の方が多いかもしれないね。不衛生にしてるってと白雲になっちゃう。今白雲になったらどんなもんなんだろうと思ってこうちょっとこう考えたりしますけれども、みんな衛生的になっちゃって、もうそれで薬がどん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 この新しいのができてきて、そういうものがだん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 なくなっていっちゃった。だこれなんかでもってこう一騒動あってピタッとこの世の中が止まるというんじゃないけれども、そういう薬品やなんかなくなっちゃったりなんかすると、またそういうものがこう幅を利かしてこういうふうに出てくるんでしょうけどもね。今のところはそういうものはない。だからそういうふうにずっと遡っていくと、よく狐や狸に化かされたなんという話がありますが、ことによると本当にあったのかなというような気がしないでもありませんです。でまたなんかこうよく池の主なんていうのがいますね。この主は大きな鯉がいてこれが大変だったよとか、私は親父に聞いたことがあるんですが、どっかの池の主で、これはうなぎがうんと古くなってこれが主なんだそうです。でこのうなぎもうんと古くなると耳が生えるんだそうです本当かなと思ってね、飲みながら聞いてましたけれどもね、子供の時分にその近所の池にそのうなぎがいて、これが長年生きてるんで
耳がこう入ってで人のいない時に池の真ん中にシャーッとこう顔を出してそしてその耳をこうパパッと動かして辺りの様子を伺うんだってでそんなこと聞きましたけどもひょっとするとそういうものがいたかなというような気がしないでもないですね。何かの加減でそういうことってのは起きますから人間というもの人間だけじゃなくて生き物はだからこれがずっともっともっと遡ると本当にあの八幡のオロチなんていうのはひょっとするといたのかもしれませんあれ想像だけでなくてそんなのがねあれ変わったなんですね蛇ですねなんてのはよく言いますでしょそういうのと同じでいわゆる珍種みたいなもんでそんなのがいたのかもしれませんねわからないもんです世の中どんどん進んでくるとそういうものはだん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 の形がなくなってきちゃっていなくなるだから今じゃとても考えられないなんというようなそんなことが昔はあったようでね、まあ、その方がなんか夢があっていいような気がいたしますけどもまだ東京が江戸の時分でございます日本橋の国町に境屋という大きな金薬屋さんがございまして旦那何年も前に亡くなったんですけれどもおかみさんが大変にしっかりしておりまして人面倒のいいところから奉公人がみんなおかみさんおかみさんと慕ってくれる店のために一生懸命に働いてくれますもんですから繁盛は一向に変わりませんかなり手広く商売をしておりますでそこの一人娘でお若さんという今年18になりますお嬢さんこれがまことにいい女でございますねああもう今小町と言われるお嬢さんでまあ、その自分のこの美人の典型といいますのは、まあ、大体この髪の毛からいくってえと、髪はカラスの濡れ灰色なんて言いましてねこの真っ黒でもってこう艶のあるピカピカっとしてるようなそういう髪の毛がいいんですそれは日本人の本当の魅力なんですだから最近はそれにこのみんなが思いが至ったんでしょうかよくテレビなんか見てると女性の髪の毛こうやるとツヤが出ますよとか水分がどうですよとかいろんな宣伝してますけれどもやっぱりあれいいですよこうスーッときてサラサラってこの辺までこう髪の毛があったりなんかしてねこうちょっとパラッと揺れたりなんかなんとも言えないですよね白い肌にこう黒い毛もうたまんないでしょそれそれバサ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 切っちゃってねなんだかわけのわかんないもんつけてこうとんがらしてる人がねえだからパーマネント途中で停電になっちゃってやめちゃったのかしらというようなそういう人もいるでしょいろんな方がいますよ悪いとは言いませんですよ飽きちゃったからああいうことやってんでしょうねきっとね、だけどやっぱりスーッとしたあのまっすぐのこの毛でもってこうつややかなあれいいですよまあ今言ったようにこう切っちゃってこうとんがらせてこれ面白いですね面白いのは面白いこれ途中からかかってんのも面白い色を変えるもったいないですけれども金髪にしちゃったりねでも白色ならまだいいんです一時流行りましたんで何色かにこのまだらにこう部分的に色を変えるのが私は最初あれ知らないもんですから生まれつきかと思ってねお気の毒になと思ったんですなんか猫がやけどしちゃったみたいでそうじゃなくてあれわざわざお金をかけてああやるんですメッシュって言うんだそうですね、何にも知らないから最初電車の中でそういう方見かけた時にそば行ってじーっと見ちゃったしくじりましたけれど断りなしにそういうことされると男も弱るね富士美体というんですよこういう風に来て富士山みたいになってんのがいいこれも今あんまりなんかこうあんまり関係ないですね今こうなんかこうブワッとなんかこうヒマラヤ美体みたいなこうなんかねそれでもいいんです今だから企画がこう変わりましたから昔は人が振り向きもしないような人が大層幅を利かした別にその文句言ってるわけじゃないんですよちょっと言葉が直接的でいけないかもしれませんけれども早く言いやそうなんですで目なんかもそうですねこうなんかこうどっちかというと切れ長でそれで鈴を張ったような涼しげな目これ涼しげな目ってのもいいですねこれやっぱりあの何て言うんでしょうか日本の気候風土からするとあの涼しげな目というのは湿気を感じさせず脂っこくなくさっぱりした感じのこの魅力なんでしょうねスッとしただからこっちからパッとこう流し目を流し目というのこれはまたいいんです柔らかいでこれはやっぱり運動南方へ行くとかあるいは国間の地へ行ったりなんかするとこんな涼しげな目なんていうんじゃもう物足んないんです気候風土からして寒いなーっていう時にスッてんじゃダメなんだ
暑くてしょうがないダンタカダンタカダンタカダンなんてやってるようなところで涼しげな目、これダメなんです。そういう時にはどっちかってやったらカカッこういうよきつい目の方が合うんです。だからこれはやっぱり神様がうまい具合にこさえたんでしょうね。だ日本はどっちかっていうと涼しい方へ、暑苦しいのはいけません。ところがもう今世の中インターナショナルですから、もうそういうこと構わない。日本の女性ももうそれこそどうせ私は切れ長じゃないわよなんというような人はそれに逆らってもう あったかそうな目してますな目の周りにいろんな色をこう添えましたね、はぁーってこういうふうにやってくるチーッいつでも目がこう開いちゃった。素晴らしいです。で昔はこの鼻筋が通った、鼻筋が通ってるって言うんですから筋っていうか線ですね。これはあの、うん、普通にこう影でもって一人でにこうスッとこう筋ができるもんです。高いからこう明かりが当たるこっち側が陰になる、ちょっとこう一人でにこう筋が、これがどう明かりを当ててもこう筋が出てこない。しょうがないから自分でもってこう影をつけるんです。だから正面から見てると割に気がつかないんですけど、横へ回った時にね、横に回って見られると弱いらしいですよ。ああいう鼻だとか手品ってのは横から見ちゃいけないまあそういうだけども、あのそういう人でも私はいいですだんだん近頃贅沢を言わなくなりましたというよりはやっぱり私も今生きている人間なんでしょうか、かえってそういう人がいいななんと思ったりする今日この頃でございますまあ何しろこのお若さんというのが大変にこのいい女なんだから、こう体つきもスッとしてそそと柳腰なんて言います。なんかこうちょっとこうスッとこういう風になってこう弱々しい、あれがまたいいですよ。ご婦人のこの弱々しいってのはこうスッとこうなんかこう抱きしめた時になんかこうほっそりとしていて壊れちゃうんじゃないかなというようなこうしなやかな感じ、これがいいです。そうだ、健康に越したことはないんですけども手が回らない時は力を込めてグーッとやっと手をつなげるんですが、向こうが深呼吸するとパッと離れちゃうよ。それでも私はいいです。何の話してんだか分かんなくなりました。とにかく今小町と言われるような、美人でございます。ご大家で一人娘、もう小さい時から何でも好きなようにこの可愛がってくれるから思いが叶うという大変に結構なご身分。あのおっかさん、私一節の稽古をしたいの。一節、ああ大層流行ってるそうだね。そりゃお稽古するのは構わないけれどもね、今お店が忙しいからばあやあのお前の後をついていくとか一緒にねお供でお稽古に行くというわけにいかないんだよ。まあといって一人でお稽古に行くのはねおっかさん大変心配だから、まあいい師匠がいたらうちへ来てもらいましょうというんで、の出入りの頭でもって二組の初五郎というこの男に話をした。へえ一節出ますか、あらちょうどよかった。 いえ実はねおかさんね、足がね弟同様に可愛がってる男でもって菅野猪之助っていうのがいるんだわね、これがね一節をやりまして、いえもちろん商売人でございますからね、年は分けんさ芸は確かでございますよ。頭ね男のおっさんはちょいとね、婿取り前だから何か間違いが、いえいえその心配ありませんよ、大変に堅い男でね元は侍なんで、それがね何としてでも芸人になりたい一節でもって何とか身を立てたいってんで、あるところで知り合っていろいろと話を聞いてみたら大変にいい条件してますんでね、へがらしはね今目かけて、面倒見てるんだんすがね、もう何しろもう一生懸命な男なんですから大丈夫なんですね、それにね、まあ足が間に入ってくるんですからそういう心配はありませんから、いやこちらにねお出入りができたら本人にとってこんなありがたいことはねんですから、どうか一つ、よろしくお願いしますよ。ああそう、まあ頭がそう言うんだったらじゃあそのおっさんに来てもらいましょうというので、菅野猪之助というのが境屋へお稽古に来るようになった。年が24でございます。男が見てもハッとするくらいないい男で、片方が18で今小町と言われるこのいい女でございます。これが一間に二人っきりになって、そしてチンとかあーとかって言うんです。これはもう猫の鼻先にね、かつぶしかなんかぶる下げるのと同じですから、
もうすぐにどうにでもなっちゃう。遠くて近きは男女の道、近くて遠いは田舎の道というぐらいすぐに割り泣き仲になる。母親というものはこういうことに大変に敏感でございます。どうも近頃様子がおかしい。もう猪之助のことになる程度そわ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 している。それに猪之助が稽古に来ている時に三味線の音も聞こえなければ歌も聞こえてこない、おかしい。ある日やはりお稽古の日に何にも聞こえてこないから、そーっと足の足を忍ばせてってお若さんの部屋の中をちょいっと覗くってえと、二人がもう稽古はそっちのけでございます。仲良く二人でもってこうむつみ合った。ああこれは大変なことになった。婿取り前の娘、これはいけない、すぐに何とかしなきゃというんで頭を呼んでその話をする。え、本当のおかさん、ちしょう、本当にふざけ、どう、いえ、あいつが、いえ、あしはね、姉やる一つが半殺し、ああ、ちょっとお待ちよ、ちょっとお待ち、え、そんな乱暴なことしちゃいけないよ、ね、そういう、またこういうことってのはね、一人でもってなるわけじゃないんだよ、ね、お若いんだって罪がないわけじゃないから乱暴なことしちゃいけない、乱暴なことをしてね、うちが帰って恨まれると困るんだよ、ね、それよりここにね、25両のお金があるから、これを頭から猪之助に渡して、もうこれきりということに話をつけてもらいたい。いや、もうとんでもない、そんなものいりませんよ、あっしは一言言えばそれでいい。や、そうじゃないんだよ、後でなんかごたごたするのが嫌だから、こういうものを向こうに渡しておきたいんだから、とにかくお前さん頼みますよ。そうですか、分かりました、じゃあこれは足をお預かりいたしますというんで25両の金を猪之助に渡して、いいか、もうお若さんに会っちゃいけねえ、境へ行くんじゃねえぞってんでコンコンと意見をした。適量をもらって頭に意見をされたんですから、猪之助の方は承知いたしまして、決してもうお若さんには会いませんってんで納得をした。ところがお若さんの方はそうはいきません、急にこう引き裂かれたんですね。猪之助が来なくなっちゃった。おっかさん、猪之助さんはどうしたんですか、師匠はどうしたのって一生懸命聞くが、さあどうしたんだか、都合が悪いらしいから誰かまた他のお師さんを世話してもらおったって、これは言うことを聞きませんです。もう猪之助猪之助でんで毎日毎日そのことばかり言っている、このまんまじゃいけない、どっかに預けようというんで考えましたのが、年始お行の松の近くでもって今井田流の道場を開いております長尾一角という剣術の先生、この人はお若さんのおじさんにあたりますね、境屋のおかみさんの兄さんでございます。ここだったら間違いはないというんでお若さんそこに一人っきりで預けられた。さあ今までは日本橋の国所、大変ににぎやかな繁華なところでございます。奥座敷にいても雑踏が伝わってくるというようなところ、そういうところで生まれ育った人には根岸というところはちょいと寂しすぎる。ご承知の通り、あそこは根岸の里なんてことを言いましてね、お金持ちが別荘をこしらえたり、あるいは文人墨客なんと言われる人がいおりなんぞを構えるようなところでございます。そういうところですから、もうそれはたまに来るのは1日2日は、そこへずっといるとなるってえと、これは寂しくてしょうがない。三味線の音なんぞ聞こえてこない、ねえ、市内のぶつかり合う音、やっとやっとの声が聞こえてくるばかりでございます。もう早く帰りたい帰りたい、退屈でしょうがないと、まあ中には門弟衆の中で、先生のこの親戚のお嬢さんが、一人で退屈してるだろうから、じゃあ一つ話し相手になって取り入ろうなんというのがいないわけじゃないね。退屈でございますか。はい、退屈でございます。何かお話をいたしましょう。よろしくお願いいたします。宮本武蔵と申す者は誠に武芸に優れており、佐々木巌流が切りつけてくるところを飛び上がり脳天を打ち据えたという、誠にもってあっぱれな、面白くもなんともない音羽屋がどうしたとか成駒屋がこうだとかというような話は一つもしてくれない。もう退屈で退屈でしょうがない、早く国庁に帰りたい、猪之助に会いたい会いたいという気持ちが募ってとうとう患いついてしまう。もうお医者様でもどうにもならない、草津の湯治場一とも治らないってやつだ。もうこれは手の施しようがないから、ただもうしたいようにさせてるだけでございます。毎日ブラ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 しているね。まあ月日の経つというのは早いもんで、このお若さんが声預けられてから1年経ちまして、ちょうど弥生の半ばでございます。もう近頃じゃ寝たり起きたりの毎日、昼過ぎに一雨さーっと来てこいつが上がる日の暮れ方でございます。初代傘にお若さんが障子を上げて縁側へ出てくる。島田の根が抜けてがっくりと傾いている瓶の遅れが二筋三筋白い頬にこうかかっております。小紋ちりめんの着物に時色のしごきを胸高にキュッと締めまして、柱に寄りかかってこう桜を眺めている姿、まるで絵のようでございます。入江の鐘がゴーンとなる、さーっと吹いてくる一陣の風、縁側に吹き上げられた桜の花びらを一枚手に取って、この花びらを見るにつけ思い出すのは去年の今時分、
ここに預けられてからというものは誰も来てくれやしない。せめてばあやでもいてくれれば話し相手になるのに、人をよこすと私が稲助さんと頼りをするかと思っておっかさんは誰もよこしてくれない。稲助さんの方もそうだ。一年も経つんだから人に聞ければ私の居所が知れようものを手紙一本くれやしない。引く手あまたの芸人だから他にマス花ができたのかしら。そんなことになったら私は生きちゃいられない。淵川に身を投げて死んでしまう。それにしても早く猪之助さんに会いたいもの。ちょっと向こうを見るってえと裏庭との境生垣のその向こう側のところに男が一人後ろ向きに立っております。愛美人の着物に茶剣状の帯を締めまして、雨にざーっと振り込められたせいでしょうか、尻をぐーっと高くはしょいまして、セッタをこう腰のところにこう挟みまして、今夜先の手拭いでほっかぶりをして腕組みをしてじーっと考えている男の後ろ姿、どっかで見たことがある。おや、ひょっとするとはいって飛び降りてちょっとかけてって鍵の越しに、お前は猪之さんと覗き込むってえと間違いなく猪之助でございます。急いで切り戸を開けて中に引き入れて、猪之さん会いたかったとすがる猪之助の方は背中に手をかけてじーっと若さんの顔を見ているだけで何も言いません。人目につくといけないからというんで猪之助の手を取ってお若さんが自分の寝間に入れた。さあこの日をきっかけに毎晩猪之助がお若さんのところに通ってくる。しばらく経つってえとお若さんの体の格好が変わってきた。こういう格好、お腹が出てきた。これはいくら武骨な剣術の先生でも気がつく。これはいかん、若は懐妊している様子。門弟の者と通じたか、あるいは外から相引きに来る者でもいるのか。いずれにしても油断がならもう手遅れなんですか。これは大変なことになって、その晩のうちにじーっとお若さんの部屋の様子を探っているってえと、夜になって障子に二つの人影、片っ方は間違いなくお若さん、片っ方は誰であろう。長尾一角がそーっと足を忍ばしてって中の様子を探るってえと、前に境屋で二三度会ったことのある菅野猪之助が来て仲良く語らっている。おのれ飛び込んでって一方の塔のもとにスパッと気ぃつけようと思ったんですが、間に初五郎という男が入っておりますから、まああれに話をしてそれからでも遅くはないというんで、その晩はそのまんまあぐら朝になるってえと早くに人をやりまして、ね、頭のところに呼びにやった。おどろうよす、おどろうよす、どうおれいずれから、えい、あしはあの二組の初五郎と申しますが、お招きに預かりまして取るものもとりあえず駆けつけてまいりましたんで、よろしくお取り次ぎお願いします。あ、さようでござるか。断じお待ちなさい。先生、なんだ、参りました。何が参った。おでん屋が参りました。おでん屋、はあ、煮込みのおでんのお初を持ってきたと申しております。ネギマもできるし、またとろろもあると申しております。あつらえた覚えはない、何かの間違いである。今一度聞いてきなさい。今一度口上、私はあの二組の初五郎って富のもんなんでますがね、お招きに預かりまして取るものもとりあえず駆けつけてまいりましたんで、恐れ入りますが先生にお取り次ぎをお願いいたいんでございます。ああさようでござるか。暫時控えていなさい。おでん屋ではございません。二組の初五郎と申します。富の者がお招きに預かりまして取るものもとりあえず駆けつけてきたとこう申しております。あまりの早口でございますので、二組の初五郎というところ煮込みのおでんのお初と聞きました。お招きというところをね、今取るものもとりあえずをとろろと聞き違えまして、よくそのように聞き違えることができる。すぐにこれへ通しなさい。おお、恥だか。さあさあこちらへどう。愛心はすっかりご無沙汰いたしまして、ちょくちょく伺わなくちゃいけねえと思っておるのさ、貧乏しばらしでは、どうぞ一つご勘弁くださいまし。いやいやいや、挨拶はよい。さあさあこちらへ入りなさい。さあこれこれこれ座布団も持ってきなさい。さあ、あ、わてわて、おいやいやいや、遠慮することはない。ああお前たちはもうよいぞ。用があれば呼ぶから向こうへ行ってなさい。そこをピタリと閉めてな。あ、よいぞ。頭、
もそっとこれ、なんかお嬢さんお加減いかがでございます。うん、相変わらずでな。そのことでちょっと尋ねたい議があって来てもらった。え、何でしょう。1年前に頭の世話で堺屋へ菅野猪之助といたい。もうそれ勘弁しとくんない。いえ、もうそれを言われるってえとね、あっしゃもう面目なくってね、穴があったら入りてえぐらいなんだ。もういえ悪いな、重々分かってるんだ。もうそいつは一つ先生勘弁しと。いやいや、済んだことをとやこう申しても始まらん。うん、いや、その折に堺屋から25両の金が出ていると聞いておるが、まことか。そうなんだね。よろしゅうございますって言ったんですけれども、どうしてもってんで、いただいてます。その25両の金を頭が預かって猪之助に届けたか、またその途中何か急に用事ができ用向きがあり、一時そちらの方に用立て、いまだに猪之助の手に渡っていないということがありはしないかと思ってな、聞きたいと思う。どうだ。それじゃあ何なんですか。あっしはその金預かって向こうに渡してね、そうおっしゃるんですか。先生、冗談言っちゃいけねえ。お言葉は返すよ。どなたはね、あっしは長いものを身近に来てくる商売では、半生は一つジャーンとぶつかるら死の海の中に飛び込んでくんだ。人のために命張ってる仕事でなんですよ。金を猫ばばするようなそんな楽しい条件ははばかりながらしゃこれっぱかりもございません。それだったらこんな商売しておりませんよ。ちゃんと足は野郎に渡しました。もうさようか。力は手は切れと、切れてます。その手の切れておる猪之助がお若のところに会いに参っていたら、なんとする。冗談言っちゃいけない。そんなことあるわけありませんよ。余震場あったらなんとする。うん、決まってます。姉下ろしは半下ろしだよ。本当ですよ。腕の足の足はおっぺしゅっちゃう。さようか。しからば猪之助の腕なり足なり折ってまいれ。じゃ、なんですか。やろう、こちらに来てるんですか。毎夜来ている様子。昨夜も拙者が見届けた。いっそのこと飛び込んで切り捨てようと思ったが、間に頭が入っているのでな。頭に一旦話をして、それからでも遅くはないと昨夜はそのまんま返した。お若は猪之助の種を宿した様子。頭、なんとする。そうですか。いや、本当に。もう勘弁にならないでしょう。冗談じゃない。そうですか。よし、しゃねえ。あれの腕も足も本当にこれから言っておっぺしょってきますなんてんで真っ赤になって、もう怒りのために火の玉のようになっちゃって、から年始の名古屋一角のところでてとパーッと下して両国やってた。おう、いろう、へい、お、どうも頭、さあさあ、どうぞどうぞどうぞお入りくださいばあや。頭が見えた。お茶を入れておくれ。座布団をすぐにこっち、さあさあ、どうぞお当てになって。おう、いろう、おめえは俺に何の恨みがあって、そしてあだ遊ぶんだ。ちょっと待ってください。恨み、とんでもございません。こちら、私はあなたに一言ならないお世話になってるんでございます。台本ある方を恨むなんてことはいたしません。それに何でございますか、あだをするとおっしゃいました。それは確かに堺屋さんのことでは私は本当に申し訳のないことをしたと私は思っております。いくらお叱りを受けても、もう言い訳はできないんでございます。申し訳はできません。まあそれはもう本当になんともすまないことをしたと思っておりますが、それからこっちは私はお叱りを受けるようなことをした覚えはございません。何を言ってんだい。おう、いの、俺とおめえとはな、ガキの時分からの友達でもねえ、兄弟分でも何でもねえ、身内でも何でもねえ、赤の他人だ。てめえとはな、八幡山の要求場を持って知り合ったんだ。おめえの方から声かけた。頭、私はこれからこういうもんでございます。どうしても一中節で何とかなりたいんでございます。この商売ばかりは芸を一生懸命磨いたって押し立てがなきゃどうにもならねえんだ。頭、顔が広いから何とか足を一つ引っ張って奥に入ってこう言われたんだ。おめえの言うこと両権が気に入ったんで俺は面倒を見る気になった。はたからいろんなこと言われて、いろんなこと言われたって俺は何とかてめえを一人前にしてやろうと思うから一生懸命だった。こうやって着せるわけじゃねえけれども、バーやつけて所帯を持たせたんだ。黙って聞け。
それだけじゃねえんだよな。お前をあっちこっち引っ張るにしたろな。それというのも一人でも余計いいひいきをつけてやろうと思いやこそだ。その最中にお前境屋さんから話があった。あそこへはこっちからお願いに行こうと思っている矢先じゃねえか。こいつはありがてえってん。ぜひともお嬢さんに一中節の稽古をつけさせてやっていただきてって言ったら、おかみさんが男の師匠はどうも、心配だってから大丈夫なんですよ。大変に硬い男でござんす。それに間に足が減ってるんだから、そんな心配はいりませんよってんで、無理におめえをあそこにやったんだ。そしたらなんで一中節の稽古しねえでつまらねえ稽古しやがって本当に。俺顔向きはできねえじゃねえか。しょうがないからしゃあねえ野郎ね、半殺しの目に合わせますと言ったら、話の分かるおかみさんだ、そんな乱暴なことしちゃいけないよってんで、出さなくてもいい25両の手切れをおめえにちゃんとくれたんだ。そのおめえに俺は渡したよ。その時なんて言ったおめえは、ありがとうございます。あっちがどんなことあったってもお若さんには会いません。境屋さんの方に足も向けません。表にあったって口も向けませんって調子のいいことを抜かしやがって、どういうわけで年始に行くんだ。なぜお若さんに会いに行くんだい。ちょっと待ってください。それじゃあ何でますか。私がお若さんに合ってるとおっしゃる。そうよ。とんでもございません。私はそんなことはしておりません。何が言うんだい。とぼけだってなんで、夢だって一見に言ってやんだろうな。ちゃんとおめえ長尾先生に見られてんだぞ。あ、本当だったらてめえなんだ、バッサリやられるところだが、間に俺というものが入ってるからおめえの首は繋がってるんだ。署名、今呼びつかないところそれ言われてな、もうどうにも引っ込みがつかねえ。署名と思ってな。わかりました。アンチ署の腕でも足でもピュッときますってんで俺飛んできたんだ。あ、てめえの腕や足を本当ピュッてよ、おら。だけどもな、てめえの面見りゃそんなことはできねえよ、本当にバカ野郎。人並み優れたそっぽをしてんだ。女なんていくらもできるじゃねえか。どういうわけで今さにおめえお若さんのところになんぞ会いに行くんだ。ちょっとお待ちくださいまし。いえ、お言葉返すよ、どうぞ。私はそんなこと本当にしておりません。頭、私は芸人をしておりますが、これでも男でございます。意見をされてまして手切れまでいただいてるんです。そこで私はもう二度とお若さんには会わないと誓ったんです。男が誓ったんです。それをやるようなことはいたしません。それは前にそういうことがありましたんで疑われても仕方がございませんが、頭、決して私はそんなことはしておりません。それに今伺っておりましたらおかしいじゃ。いや、何があってそうでございましょう。他の日ならいざ知らず、ゆんべとおっしゃいましたが、ゆんべ私は年始なんぞに行けるわけはございません。どうして。だってそこじゃありませんか。ゆうべは私頭とご一緒だったじゃありませんか。俺と。そうですよ。昨日日の暮れ方にあの頭ここにお見えになって、おい、これから会長行って飯を食うんだがいいの、付き合ってくれっておっしゃったんで、私はお供してまいりました。ご飯をご馳走になりまして、それでお帰りになるのかと思ったら、まだ気が晴れないから一つ中へ行こうじゃないかとこうおっしゃったんで、お供してっていつもの通り丸子終わりと思って騒いで、それで姿エビアへ送られたんで、頭と私はご一緒だったんで、その年始へ通うなんていうことは私はしておりませんよ。あ、そうだ。そうだよ、すっかり忘れちゃった。いやいや、すまねすまね。いや、そうじゃねえんだよ、ちょいと面白くねえこと言われたんで俺カーッと来たんでね、それ忘れちゃったんだよ本当に。まああの堅実使い目、本当に何でも勝手なことを言ってやんだから冗談じゃねえ。いやいや、わかった、これから言ってね、猪瀬ってのはそんな男じゃありませんよってんで俺ちゃんと言ってくるから待ってろよ。また真っ赤になってバーッと駆け出した。年始に戻ってきた。行ってきました。どうした、腕なり足なり折ったまま。いやいや、とんでもねえ話だ。先生聞いとくんない。そらね、先生なんかの間違いだ、人違いでございましょう。なぜだ。いえ、日之助はね、ゆんべこっちへ来るわけがねえんですよ。なぜだ、押しと一緒だったの。かしらとかねえ、実は昼間ね、仲間に寄り合いあってそこで面白くねえことあったんでね、まっつぐ帰る気はしねえんで、絵柄野郎引っ張り出して川町行って一杯飲んで飯食ったんだ。そのまま帰ろうかなと思ったんでさ、なんだか知らねえがまださっぱりしねえもんですからね、で一つ、出かけようじゃねえかってんで二人でもって中行った。いや、吉原行ったんだ。ゆんべずっと野郎と一緒だったんでね、野郎がこっちに来ることはねえんですよ。さようか、頭と一緒であったか。その伊之助が来ておるというのも不思議な話である。頭、何という店に登録をした。姿海老屋だな。姿海老屋、姿海老屋と申さば拙者とて聞いたことがある。大層な大店であろう。そういう大店で芸人を遊ばせるのか。いえ、遊ばせません。芸人反転機はあげねえんだ。ただあっしはね、あそこの旦那に大変にごひいきになってるんでね、あっしだけはないないで遊ばしてもらってん。
猪之助は、いやそれは無理だわね、猪之助はね、足をこう寝かせるってえとそのまんま茶屋の方へ下がって、あぐらさんになるってえと向けに来るのさあ、頭そこだ、ん、頭を寝かしておいて茶屋へ下がると見せかけて大門を出てみろ、カゴというものがあるぞ、そのカゴに乗ってタバコに三服のうちにこの根岸にはやってこらえ、お若に会って知らん顔をしてまた朝頭を迎えに行ったのである、ん、頭お前は猫菓子を食った、あそうだ歓迎やがったね、畜生め、いや悪いことをするやつってそういうことには知恵がこう働くんだ、働いたね、いやもうあんちょもうたらおきません、今度こそ本当にプサッとおおお折ってきますからちょっと待ってそんね、また真っ赤になってバーッよう、おかえりなさい、お分かりいただけましたか、行ってみましょう、猫貸しやろめ、猫貸しやろ、なんだなんだじゃねえんちょう、おめえはな俺のことを寝かしといて茶屋の方へ下がると見せかけてでもって大門を出ら、そしたらカゴってものがあら、そいつに乗ってたタバコに三分のうちに年始に行かれるんだな、でもってお若さんに会ってそれで知らんこして俺を向けにしたんだろう、ちょっと待ってくださいまし頭、どうもそうお忘れになっちゃ困ります、いつもはそうして頭を寝かしてそして私は茶屋の方へ下がっておりますと、昨夜に限って違ったじゃありませんか、私が茶屋の方へ下がろうと思いましたら、おい猪、今夜ばかりは俺に付き合ってくれ、俺の愚痴を聞いてくれないかとおっしゃって、で私がへよろしゅうございますお付き合いいたしますと、で二人でもって飲みながら頭の話をいろいろと伺いました、たくさん伺いまして、そのうちにふっと気がついたら連日までに日が当たってるんで、あ頭もう夜が明けましたやったら、じゃあこんなところにいてもしょうがねえ、お顔をあつらえてもらってくれと言うんで棺を頼んで、そして二人でもって長寿風呂行ってで帰ってきたんで、片時も私は頭のそばを離れてないんでございますよ、ですから年始なんか行かれるわけがないんです、あそうだちくしょうめ、まあ本当に、なんだかわけのわかんねえやつなんだよ、どないやっとうやっとうなんぞやろうてえやつは V 金違いねえんだから、本当に何にも分かってねえんだよ、いや俺も行って、いい行ってきちゃうろ、本当に先生行ってきました、どうした今度こそおった、いやいやもう先生諦めておくんね、それはね先生は見たらね、人違いとかでしょ、猪之助じゃありませんよ、なぜか、いえ実はね猫は、いや猫貸しじゃねえんですよ、普段はいつもはそうなのね、足を寝かせるってと野郎ね茶屋の方へ下がるのさ、ゆんべにこういった足はねどうもなんだか知らねえけれどもね、人にね愚痴を聞いてもらいたいもんですからね、いっぱいやりながら野郎をそばに置いといていろんなこと言ってたんですよ、そのうちにね夜が明けちゃったんでここにいてもしょうがねえってんで、二人でもって長寿風呂へ入ってうちに帰ってきちゃったんで、野郎足のそばを片時も離れてねえんだね、だから野郎こっちに来るわけがねえんだね、人違いじゃねえんですか、人違い、前に二三度境屋で見かけたことがある、なるほどこれならばお若が迷うのも無理はないというほどの男前である、わしは人違いだとは思わぬがそうでないとも言い切れる、昨夜も来ておった、今夜も来るに違いない、頭今夜ここに泊まって誠の猪之助であるかどうか見届けてもらいたい、おおさゆる、わかりました、二人で一杯やりながら時の経つのを待って、ちょいと酒が入るってえと頭の方は昼間行ったり来たり行ったり来たり大変な騒ぎしてますんで、クタクタになったんでちょっと酒が入るってやったらふーっと回っちゃって眠くなっちゃった、四条枕にごろりと横になるってえと高い引き名護一角の方は根もやらずじーっと時の経つのを待っております、そのうちにだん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 夜が更けてくる、寛永寺で打ち出す四つの鐘打ち切る途端に裏の木戸がスーッと開くってえと入ってまいりまして、人影夜陰に乗じてすっと音もなくお若さんの座敷に入った、この様子を長尾一角が見逃すわけはございません、頭大将どこに行かんじゃ、火事ではない、猪之助が参っておるぞ、猪之助どちらでます、こちらに行きなさい、あの人がみな、あれが猪之助ですか、待ちなさい、猪之助です、猪之助が、
合いの小娘です。昨夜のもあれだぞ。いいよ。昨夜のは違います。今夜のは猪之助ですが、昨夜のは違います。何？今夜のは猪之助だが昨夜のは違う。間違いないか？ええ、その言葉に間違いがあると取り返しのつかないことになるぞ。間違いないの？うん。床の間に置いてありました種頭の短筒、急いで手前に棚を込めて下にファッと火をつける。おっとっと、ちょっと先生、ちょっと待ってくれ。それ何でしょう、引き金引くってと菜箸が飛び出るやつじゃないんでしょ？え、やめとくなよ。とんでもね、危ねえ危ねえ。いやそれね、猪之助が撃たれて死んだ心根が悪いから仕方ありませんがね。え、手元はくるっとお若さんに当たって、いえですけど、いやそちらに下がって俺狙いをつけておいて引き金を引く、ダーンという轟音とともに狙いたが、猪之助の胸板をピャーンとんで貫いた。突然に嫌な振動がグラーッとする。猪之助はグラーッと回る程度バラーンとそこに倒れる。お若さんはキャーってんで目を回してしまう。先生、何事でございますか？賊が侵入いたしましたか？拙者日頃の腕前、いやまあ何でもよい、下がっておれ、騒ぐでない、静かにいたせ。バカが気を失っと向こうへ連れてまい、解放いたせ。頭、頭、へっ、ブラー、あー、ドライった、すげー音でござんすね。まだガーッとしてますよ。いやー、ドライった、どうしました？猪之助の死骸を改めなさい。え、お、そうだ、死ぬな。たわに、バカ野郎。言わねえこっちゃねえや。俺が意見してるのにてめえは言うこと聞かねえからこういうことになるんだなあ。て、いい間のふりしやって、ほっかるなんぞしてバカ野郎。なんで、ちょっと、しょうがねえやろだって。先生、これ猪之助じゃねえ、大きなタヌキでござんすよ。やはりそうであったか。何なんでござんす。今夜のは猪之助だ、昨夜のは猪之助でないということを聞いて、そのようなことがありはしないかと打ち殺してみたが、やはりそうであったか。何にしても猪之助でなくてよかったな。ちょっと待ってくれ先生、これ一体どういうことなんでござんす。あまりお若が猪之助のことを恋したうところから、その年振る狸がそれを知り、猪之助の姿を借りて舞をお若をたぶらかしに参っておったんだ。こっちは、たわに、くてえ狸だ、署名。スケベ狸め。てめえのために今日俺は行ったり来たり大変だったんだ、とに。ふざけやがっても狸の分際でもってお嬢さんを角わかすなんてとんでもねえやつだ、とに。てめえにそんなことができるんだったら、俺が狸になりてえや、なんてバカなことを申しております。何にいたしましても、お若さんの体が心配でございます。月にして生まれましたのがなんとタヌキの双子でございまして、すぐに絶命をいたしましたので、お行の松の根方に行けて塚をこしらえたと申します。根岸お行の松のほとり因果塚の由来の一石でございました。近頃はよく人手不足なんてことを伺いまして、そのせいでしょうか、まあ贅沢を言わなければ、いろいろとこの就職口、まあ、働き口というものはあるんだそうですね。まあ、それは贅沢言えばキリがない、ね、お金がうんと取れて、そして楽な仕事なんていうのはあんまりない。でそれからまた一流会社へ就職しようなんというのはこれはおいそれとできませんですね。ちゃんとやっぱり大学を優等で卒業して、そして就職試験を受けて、で面接なんぞでもって大変向こうにはまって、じゃあまあいいでしょうということになる。これは大変なことですね。だからこの一流会社ですとか話し家になるなんてのはこれは難しい。我々の方の社会でもやはりちゃんと試験と面接がありまして、利口なのはどんどん弾いちゃう。上に向かって生意気なことを言いますから、なるべく愚かしいものを採用したりして、まあ今はこういったような人手がないから欲しいというような時には、よく新聞の募集欄ですとかね、そういうところにこういう人間を欲しい、で高級で優遇するなんというようなことが書いてある。でそれを見て働こうという人が、そこへ行ったりなんかします。昔はこの口入れ屋さん
今でいう職業安定所にあたるんでしょうかね、慶安なんてことを言いますけれども、まあ、そういうところへ例えばの話が女中さんが欲しいということになって頼んで送ってと、それなりの相当の人をまあ世話してくれる。昔はこの方々に口入れ屋さん慶安と言いますが、これがあったそうですね。表は腰障子がはまっていて、開けて中へ入るってとこう土間になってる。で、突き当たりのところに夕屋の番台みたいに一段高くなったところがあって、そこに慶安の番頭さんが座っております。周りにぐるーっとこの奉公口を世話してもらおうという人が取り囲んでおりましてね、いろいろと注文を出してる。こういうところで働きたいと、それを受けた番頭さんが、じゃあこういううちからこんなような人をと言ってきているから、じゃあお前さんそこ行った方がいいんじゃないか、いてんで世話をしてくれる。で、随分この、昔はそういうようなことでもって、あっちへこの女中奉公に行ったり、こっちへこのなんか勤めたりというようなことがあったそうですね。だから簡単なんだそうですな、今よりは面倒くさくない。間に慶安が入った、この人なら大丈夫だという人を、まあ、世話してくれる。昔は大棚でもって大勢若い者がいるところにちょいとこの、器量のいい女中さんなんぞが来るってとも店中大騒ぎだったそうですな。番地さん、ただいま帰りました。お、佐々木氏か、こっちおいで、こっちおいで。ん、どうだ、いい女の女中さんが来てくれそうか。さらね、もう番頭さんの前ですがね、もうとにかくね、もうとびきり上等いい女の女中さんをね連れてきましたよ。連れてきた、ちょっとご覧なさい、あののれんの間から見えましょう。どれだ、お、あの娘か。え、なるほどな、どうです、いい女でしょ。まああれだったらね、番頭さんに気に入っていただけると思って私は頼んできたんだ。もし番頭さんが気に入らなければ私が引き受けます。生意気なことを言うん、何を引き受けるんだ、子供のくせに。いやー、しかしいいな、ご苦労だったな。いや、あの女中だったらいいよ。そうですか、もうそうだろうと思ったんですよ。じゃあ、呼びましょうか。ちょいと待ちなさい、今なちょっと支度が、なんですしたくて、羽織なんぞ着込んでどうするんですかね、番頭さん。何です、どっかへお出かけですか。いや、出かけるんちゃうな、ね、初めて会う人と話をするのにな、なんか失礼があっちゃいけないからな、これでいい。ああ、ちょっと待って、忘れていた、よし、あ、ここへ通しなさい。大変な騒ぎですな。その前にちょいと、いただきたいんですがな。なんだ。いえ、お約束のお小遣いを。小遣い、誰がそんなことできますか。小僧が店のように行くのは当たり前だ。いちいち小遣いなんかやれるかい。それじゃ約束が違いますよ。ね、なるべく器量の良くない女中さんをというね、奥様からの言いつけをですね、奥様には内緒で持って、で、慶安に行って、いい女の女中さん頼んでこいよ。その代わりお前に小遣いやるぞって。そういったの、番頭さんじゃありませんか。ね、その代わり小遣いやるってんで俺くださいよ。そんなことはダメだよ。ダメだって、じゃあそうやって何ですか、相手が子供だと思って握り潰そうと思うんですか。だったらいいですよ。私は恐れながらと旦那に訴えて出ますから。そうすれば今までの信用なくなっちゃいますよ。これっぱかりのことで。ね、ああ、あいつはいろんなことやってるに違いないってんで、ずっと遡っていろいろと取り調べられてね、番頭さんダメになっちゃいますよ。ありの穴から包みの崩れ。何をくだらねえことを言ってやん。分かったよ、本当に。まあ、一食い小僧だからな、本当に。ほら、どうもありがとう。それじゃあ今、すぐに呼んできますから。どうも。もし、女中さん、どうぞこっちをお入りください。番頭さんがお話があるそうですから、どうぞお入りください。番頭さん、お連れしました。ああ、そうか。どうもどうも。ご苦労さん。さあさあさあ、まあ、そこへお座んなさい。そんなね、遠くじゃね、話がしにくいから、まあ、もっとこっちを呼んなさい。なんだ。なんだい。何そんなとこへ突っ立ってんだ、佐々木氏。向こう行きなさい。でも、心配ですから。何が心配なんだ。早く向こう行きな。ちょいと、皆さん、新しい女中さんが見えましたよ。いい女の女中さんが来ました。おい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 、余計なことを言うんじゃない。さ、お座布団を当てなさい。いやいや、女の舌は冷えますからね。遠慮することはある。ほれ、見ろ。お前が余計なことを言うからご覧。うちん中は急に騒動しくなってきたよ。誰だい、バタバタするんじゃないよ。うちん中駆け出すやつがあるか。静かにしな、静かにしなてんだよ、ほんと。誰だ、2階から落っこったな。本当にしょうがないの。大勢人、おい。なんだ、お前たちは。番地さん、新しい女中さんが来たんですって。来ましたよ。来ちゃいけないかい。いけないことはないんですけど、知らないうちに急にそんな、
ほら、うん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 、なんか気が高ぶってるね、お前たちは。なんだ言うの、なんだ言ってん、うん、いいの、なんだよ、早く向こう行って用をしな、いいよ、なんかこっちに用はないんですか、用は何もない、ねえ、なんて言わないで、番頭さんばっかり、ずるい、何を言ってるんだ、お前たちはもううるさいね、早く向こう行って用をしなさい、本当にしょうがない、向こう行きな、まあ、驚いたでしょ、いやいやいや、別にどうってことはない、あれらがね店のこの方向に若いもんですから、まあお前さんがこれから朝晩顔を合わせようという連中だね、ろくなもんじゃありませんよ、でも心配いりません、私がついてます、目を光らしてますよ、申し遅れましたが私がね、ここの番頭ですよ、まあ初めて来たうちだから、まず奥へ行って挨拶をするというのがこれがまあものの順序ですがね、私はこのうちの旦那からね店のことから台所のことに至るまで万事任されております、ですからまあ女中のこと、まあ、そのお給金のことみんな私が決めるね、まあうちの中のことでいろいろ他にも話をすることもありますからね、それが済んでから、まあ、奥の方へ挨拶に行ってもらいますからね、まあせっかく来てくれたんですから辛抱してくださいよ、このうちはね、他のうちに比べて、取り立てて給金が高いというわけじゃない、どちらかというとまあ安いうち、安いうちですがね、それもまあ人によって働きによって給金が上がったりもしますよ、でそれを決めるのが私のまあ胸一つだから、まあ、そこはどうか一つ含んどいてもらいたい、それにねなかなか得のあるうちでね、別に茶屋小屋じゃないから周囲が入るというわけじゃない、それがね得なところというのはつまりこの七流れのいい出物がちょくちょく出る、まあこれはね女の人なんかだったら喜ぶよ、着物だとか帯やなんかいいものが大変安く買える、今まで来た女中さんなんざみんなそうでしたよ、この前いた大竹さんなんて人はねそっくり揃えてそして嫁に行った、初めてあのいい帯が出た時なんか喜んでたね、どうだよ大竹さんこの帯やって、そう言ったらまあこんな結構なもの一度でいいから締めてみたいわ、で締めたらどうだい、でも高いんでしょってから、まあねこれが商売人の手に渡る時には15円から20円はするんだが、まあお前さんだったら10円でいいよ、でもそんなお金私持ってませんとこう言うからね、まあそれは一時に払おうとするから無理なんで、そんなことは構わない、まず帯をもらってしまってある時に少しずつ入れてったらどうだい、それでよろしいですか、番頭の私がいい点だから構わない、じゃあそうさせてもらいます、なんてんでね、買いましたよ、それからしばらく経って今日は奥様のお使いでもってお駄賃をいただきましたんでこれをどうぞ帯の方へ入れといてくださいまし、なんてんで20銭持ってくる、しばらく経ってまた10銭また5銭という具合にね少しずつこうまあ入れてたんだが、すっかり払い終わる前にまあ帳面の方は私が筆先でドガチャがドガチャがということに、まあここらが番頭のありがたいところでね、まあ店に他に若い者は大勢いますがね、あれらあわら人形同様でね、まあ、どうにもしょうがないうぞうもぞうただただ飯を食って生きているだけの連中ですからね、あんまり当てにしちゃいけない、まあそれからこんなこともありましたよ、おたけさんが手紙を持ってきた、私は読めません、読んでくださいとこう言うから読んでやったそうするとねこれがまあ国元からの手紙で、お父っつぁんが患っていて、その30円という金がいる、こういうわけだよおたけさん、まあお恥ずかしいものをお見せしましたというから、何恥ずかしいもんかね、人間闇患いというものは誰にでもあるもんだ、金を送ってやればお前さん親孝行ができるよ、だけど私は30円なんとお金はございません、そんなことは心配することはない、かといった私が持っているわけじゃないが、ここに店のお金がある、これを一時用立てたらどうだい、でもそんなことが奥に知れたら構えしないよ、知れたって私がやったことだ、ん？私が使いましたと言えばそれで済むね。第一私が預かっている帳面だ、そんなことは心配ない、大丈夫だよ、そうですか、で少しずつ返していきなさい、じゃあそうさせてもらいますてんでね、金を送ってやる、すぐに嬉しい返事が返ってくる、まあ親孝行ができました、ありがとうございましたてんでね、それからまた、前の帯の時と同じようにしばらく経って、20銭入れる10銭入れるまた5銭というようにね、返していってたんだが、そのうちにすっかりこの返し終わる前にね、まあ帳面の方は私が筆先でドガチャガドガチャガというよ、まあここらが番頭のありがたいところでね、
まあ他に店に若い者は大勢いるが、あんな連中はね、藁人形同然でね、ただただ飯を食って生きているだけのもんで、もうどうにもろくなものはおりませんよ。だからまあとにかく何かね、心配事があったりなんかしたら、まあ私に相談をしてもらいたいね。悪いようにはしませんよ。ただその代わりね、断っておくが、私は誠に恥ずかしい話なんだが、この年になって未だに寝ぼけることがあってね、夜中にはばかりへ起きて、で帰りによく人の寝床へ間違えて入ることがあるそうだ。まあ、これは私は知らないんだよ。寝ぼけているからね。だからまあ万が一お前さんの寝床に私がスーッと入った時に大きな声などを立てられるってえと、私もこの店の番頭としての立場がなくなるから、まあその時にはどうか黙っていてもらいたい。まあ分かりやすく言えば、まあ魚心あれば水心、水心あれば魚心なんてことを言うけれども、番頭さん！お、あんたなんだ。なんだい佐々木氏。何をしてるんです？何をって今、女中さんにお給金の話をしてるんですよ。もう女中さんいませんよ。奥行っちゃいました。バカなことを言うな。私の前でちゃんと頭を下げて聞いてます。それはあの、しこどんが風呂敷をかぶって聞いてるんですよ。何？この野郎！だ、いえ、番頭さんが一生懸命話をしてるのにね、誰も聞かないっていうのはもう気の毒だと思いました。私伺ってたんで、伺いました。そんなことがあろうたちとも知らなかった。これからはね、私も困った時にお願いしますから、どうか一つあのドガチャガの方よろしくお願いしますよ。だからもしよろしかったら私の寝床へどうぞ。バカなことを言うな。向こう行って早く仕事をしなさい。佐々吉や、佐々吉、あのお呼びでございますか。うん、お前かい。今日静香屋さん行ったの。いや、慶安へ行ったのお前さん帰ってんだよ。私でございます。あの、言われた通りに行ってきたんです。嘘をつき。私がなんて言ったい。ねえ、うちには大勢若い人がいるんだから、なるべく器量の良くない人を連れてきなさい、頼んできなさいと、そう言ったのに、こんなに綺麗な人を連れてきて分かんないのか、私の言ったことが。行ったんですよ、向こうへ行って。慶安で、慶安です言ってまして、今年は女中の出来がいいんだって。梅雨に降って土用に照ったから。何を言ってんだよ。まあ本当にしょうがないね。まあ気を悪くしないでくださいよね。いえ、もう若い者が大勢いて何か間違い事がありゃしないかと、そればかりが気になるもんですから。いえ、でもせっかく来たんだからね、まあうちで何とか辛抱してちょうだいな。いやいや、台所の方なんか行ってまた店の若い者とね、顔を合わせたりするってえといけないから、まあ一つね、あなた奥であの用をしてちょうだいな。台所の方はまたあの一人雇いますからね。だからとにかくね、いいかい佐々吉、お前さんね、何でも教えてやんなきゃいけませんよ。じゃああのね、あの今日からでもしよかったら、お願いします。しますよ。あの番頭さん、番頭さん、なんだい。ご中心、ご中心。あのね、あの女中さんね、今日からあの台所の中二階でもってね、寝るそうですよ。台所の中二階で。そうか、よく教えてくれたな。またいくらかくれますか。いちいち手を出しやがって。あ、そうか、確かだな、間違いないな。よしよし、分かった。じゃあな、もう今日は早じまいだ。早じまいと、なんじゃないんですか。さっきあのお昼ご飯をいただいたばかり。なことはどうでもいい。番頭の私が言うんだから、お前たちは黙ってそれに従えばいい。お前早くあの表行ってな、あの表の掃除をしちゃいなさい。いいか。で、おうどを下ろして、いいね、早くしなさいよ。ちょいと、今回の亀吉の今日うちは早じまいなんだ。どうして早じまいだか分かる？分かんないでしょ。今日うちね、器量のいい女中さんが来たんだよ。だからね、早く閉まっちゃってね、夜中に番頭さんがね、忍んでいこうと。おいおいおい、何を言ったんだお前は。早く掃除を済ましてしまいな。済ましたらオードを下ろして、いいか。さあさあ、お前たちもな。ああ、もういい。今そのやっているようはそのまんま片付けなさいな。んで早じまいだ。で、奥へ行って挨拶をして、で布団を敷いて寝なさい。番頭さんね、早じまいは大変ありがたいんですよ。で、布団を敷いて寝ちまいなさいったってね、まだ昼間ですか。何を言ってんの。昼間だってなんだっていいんだよ。早く寝なさい。寝なさいったって、晩ご飯まだいただいてませんよ。ご飯なんて食べなくたって一度ぐらいは大丈夫なんだよ、人間は。嘘だ、大丈夫には違いないけどな。ちょいと無理だよ、これ。
冗談じゃねえや本当に。ちょいとね、あの、ね、寝られません、そら無理です。お前たちはね、どうしてそういう贅沢なことを言う。え、普段からなんて言ってんだい。ね、夜が遅くて朝が早いから眠くてしょうがない、のべてそう言ってるでしょ。だからたまにはゆっくり寝かしてやろうと思って、もう早じまいにして寝ろってんだ。黙って寝たらいいだろ。え、早くしなさい。布団を引いて、どんどん横になんだ、みんな横になって目をつぶったらば狙えるん。え、早くしなさい。何を言ってんの、横になったかい。なんだい松吉、お前何してんだそんなところで。本なんて読んで何してんだ。んどうですか、何してんだって。本読んでん。寝なさい。いずれ寝られません。あね、私もね、番頭さんの言うことはなるがだけ聞きますよ。寝ろったってまだ表明るいんですからね。狙えるわけがない。だ、眠くなるまで私は本を読んでます。悪かったね、そりゃ。眠くないのに無理に眠れと言って悪かった。そんなに眠くないの、だったらいいよ。お前ちょいと品がいって荷を下ろしてきてな、おやすみなさい。なんだよ、用意つけりゃすぐにそれだ。いいかい、早く寝なさいよ。もういびきをかいてる。早いね、大将。寝たのかい。本当に寝たんだね。だんだいびきで返事をするのは。寝なさい。寝なさいったってこれは寝られませんですね。大地明るいんだし、ましてやこの女中さんのところに忍んでいこうという欲心は番頭さんだけじゃない。店の連中みんなその了見ですから、みんなが寝ちゃったらなんとか俺が忍び込もうという連中ばかりですから、いびきをかきながら辺りの様子を探ってますな。どう、番頭さん、お目覚めでございましたか。どこ行くんだい。ちょいとはばかりへ。はばかり行くのにお前さんはいびきをかきながら行くのか。あんまりよく寝てましたんで、その余韻がいびきの余韻っていうのがあるかい。一人がはばかり立つってえと、俺も我もってんでゾロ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 後からついて、とてもじゃないが抜け殻なんていうものはできませんですね。そのうちにだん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 夜が更けてくるってえと、昼間の疲れが出てまいりますんで、今度は一生懸命起きてようと思っても目の方が言うことを聞きません。一人ね、二人ね、しまいにはもういびきは本物になっちゃいまして、で夜中に目を覚ましたのが二番番頭の九死。本当にもう、もうみんな寝相が悪いんだからね、人の体なんて、もう足乗っけたりなんかして、もう怖い夢見ることがあるんだよ。ああ、これでいつも目が覚めちゃうの。ねえ、目が覚めるって言うと寝そびれちゃうの。嫌だな、どうもな、もうほんと。はっ、閉めた。目が覚めてありがたかったね、おい。俺が、これは運が向いてきたんだよ。みんな寝ちゃってるよ、よく。本物のいびきだ。番頭さんなんぞご覧。昼間あんなにはしゃいでたのに、鼻からちょうちん出して高いいびきで。ありがてえ、ありがてえ。よし、こんならこっちが乗り込もう。だ、ありがたいでな、俺。しかしなんだね、このうちもまたね、夜中になるってえとそっくり明かりを消しちゃうからな。だから困るんだよね。少しぐらいつけときゃいいじゃねえかね。しみったるだからな。だけど大丈夫だよ。長年無駄に奉公しているわけじゃねえ。どこを行けばね、どういう具合に台所に出るってことは分かったらね。そう、こっからほら、ね、こっから台所ですよ。どうね、この中二階にいるんだよ、あれが。ね、さーっと上がってくってえと、入ってってなんて言うだろうな。まあ、どなた九七と申します。まあよく来てくれた、あれなんてなかった。ありがとう。おいおい、なんだ、なんかあるよ。こんなあああ、釣り戸棚か。これがここにあったんだよ。忘れてた、夢中になっちゃったっちゃな。
こりゃ悪くねえ辻裏だぞ。あ、大当たりだよ。これの向こうに中二階へ上がるはしごがかかってるんだよ。ね、暗いところで。これが目印、目印。ありがてえ、ありがてえ。ここにある、ここに。ね、あれ、おかしいな、おかしいな、違ったかな、見当が。ずっとこっちへ来て、もうここ違うね。うん、おかしいな、確かここにあるはずなんだな。引いちゃったんだよ。何も外すことはないじゃないかな。せっかく宝の山に入りながら手をむなしゅうして帰るというのは悔しいね。なんとかな、ここまで来たんだが、ちゃっと入っちゃえばこっちのもんなんだ。どの辺なんだろうね。うん、高いんだよ、かなりね。もうはしごをこうかけるだけ余分にこの敷居が出てるんで、あそこに手がこうグッとうまい具合にかかってぶる下がることができれば、片手でガーッと戸を開けといて体振ってシュッと足かけてパッと入る。なんとかね、あそこに手が届くような法廷物は。あ、そうだ、ここにへっついがあるよね。このところに足をこうかけて、ここにある釣り戸棚にぶる下がってギュッとパッと手が出る。これだこれだ、ありがてえって。釣り戸棚というのは昔のこのお商人の台所にはよくあったそうですな。早い話が茶壇子を天井から2本の綱でもってそっとぶる下げてあるようなもんで、両方から出し入れができるんで大変に便利なもんだったそうで、これ以降パッとぶる下がった。でこれ釣って間もなければどうってことはないんですが、釣ってかれこれ45、6年経つという感じ。もう明日取っ替えた方がいいっていうようなやつ。そこへ大の男がガーッと力を込めてぶる下がったんですから、プツッと切れるってやつ、ガラガチャガチャ、おっ、これはいけない、これはまずかった、これはいけないや、紐はかなり弱ったんだよ、これ気がつかなかったな、どうなんかひっくり返った、ああ、流れ出したよ、下地だよ、醤油、背中へ減ったよ、おい、出来物に染みてるな、こら弱っちゃったな。2番目に目を覚ましたのが番頭さん。そーっと同じように台所に手探りでやってまいりまして、同じように釣り戸棚に頭をコツンとぶつけて、この向こう側だ、全然探ったはしごがない、なんとかして上がれないもんか。そうだ、あそこのところに手かけんには、釣り戸棚、釣り戸棚ってんで同じようなことを考えて、手探りですっと来たところを旧七の方がやんまーってんで後ろに下がったもんですからね、反対側へ回ってきてぐっとぶる下がった。やっぱりこっちだって同じ時につけた45、6年前のやつですから、たまったもんじゃない、プサッと切れてガガッチャガッチャ、あ、これいけない、これいけなかった、そうだ、この綱を改めとかなくちゃいけなかった、これまずかったな、どうしようかな、これ弱ったな、これどうしよう。そこにおいでになったのは番頭さんですか。ん、なんだい、誰だい、その声の様子じゃ九七のようだな。さようでございます。ああ、そうかい、いいところにいてくれた、うん、すまないがちょいと手を貸しとくれ。貸せません、私は今取り込み中でございますから。何をしてるんだい。担ぎ物をしております。何を担いでんの。番頭さんと同じものを担いでおります。おい、お前先に来てたのかい、失礼をいたしました、冗談じゃないな、おい、どうしようかね、どうしようかねって番頭さんね、これね、下に下ろしましょう、重くってしょうがないから。冗談言っちゃいけませんよ、下にはいろんなものが置いてありますよね、暗くって見当がつきません、下手に置いてひっくり返してガチャッチャンってんで音がしておらん、うち中のものが飛び起きてきますよね、このまんましばらく待ちましょう、そうすればね、東の空が白んできますから見当がつきます、そうしたらゆっくり下ろしましょう、そうはいきませんよ、重くってしょうがないんですから、重くってしょうがないったって、おい、そうね、人の押しちゃいけない、こっちへ向こうへ行っておくれ、いやだけど重くって仕方がないから、ガタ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 騒いでるんで、奥でもって奥様が まず目を覚ました。あー、まあうるさいね、もう本当に、ええ何が、いや台所ですよ、もうネズミがガタガタ騒いでるんです、もう本当にしょうがない、いや私はちょいと行ってみますよね、行ってみればね、すぐにね、あの静かになりますから、もう本当にね、もう嫌になっちまうよ、猫を飼えばいいんだけれども、そうなるってえとまたね、その世話を焼かなくちゃなんないから、ちょっと番頭さん、奥から明かりが来ますよ、なんか言いながら来るな、あれおかみさんですよ、どうしましょう、何、おかみさんが来た、ほらまずいね、しょうがない、いびきをかきましょう、いびきをかきましょうった
こんな格好でいびきをかくのはおかしいじゃありませんか。そんなこと言ってる場合じゃありません。私は書きますよ。ちょっと番頭さん、なんさ、あなただけ書いちゃおかしいよ。私も書きますよ。あら、なんかいびきが聞こえてくるじゃないか。こんなところで誰か寝てんのかしら。おかしい、あれあれ、まあやだ、番頭さんじゃないか。あれ、九七、二人で何をしてんだろう。釣り戸棚なんぞを担いでいびきをかい、ちょいと番頭さんや、九七や、番頭さん。あ、どうも、おかみさん、おはようございます。おはようじゃないよ、何をしてんだよ、お前たち二人でそんなものを担いでいびきなんぞかいたりして。今夢を見ておりました。何の夢を見てたんだい。引っ越しの夢を見ておりました。